皆さんこんにちは、埼玉市長の清水隼人です。本市は希望する方が少しでも早くワクチン接種を受けられるよう全力で取り組んでいます。本日7月21日の10時に55歳から59歳の方のワクチン接種の予約受付を開始しました。また40歳から49歳までの方へ接種クーポン券を発送しています。今後50歳から54歳の方は8月10日の10時から、45歳から49歳の方は8月31日の10時から予約の受付を開始します。さて、7月26日からワクチン接種済みである公的証明書、いわゆるワクチンパスポートの申請の受付を開始します。海外への渡航予定があり、本市で発行した接種クーポン券を用いて接種した方が対象となります。郵送または各区役所総務課の窓口で受付し、当面は郵送のみでの交付となります。交付までに1週間程度かかりますので、余裕を持って申請してください。本市の新規陽性者は7月19日までの1週間で305名が確認されています。年代別では20代から50代が約 78% で新規陽性者の大半を占めています。明日からの4連休や夏季休暇においては、不要不急の外出や県境を越える移動を極力控え、普段会わない人や大人数長時間での飲食は避けるなど、引き続き感染防止策を徹底していただくようお願いいたします。7月23日に東京2020オリンピック競技大会の開会式が行われ、17日間にわたる大会が開幕します。残念ながら会場での応援はできませんが、家族など普段から会う人とご自宅で応援していただき、感動を共有していただければと思います。